どうも、困った時は独裁政権、カンテラフットボールの森 P です。今回紹介するのは田島政権の闇。現在カタールワールドカップに向けてアジア最終予選を戦っている日本代表ですが、協会の会長である田島幸三の手腕は疑問視されており、ツイッター上でハッシュタグ田島やめろが登場し、代表戦では田島アウトの垂れ幕を協会職員が隠そうとして逆に目立つなど、サポーターからの批判が日増しに高まっています。そして代表戦の視聴率は下がり、ワールドカップアジア最終予選においてはアウェー戦が地上波から消えるなど、日本サッカー界は重大な危機に立たされています。しかしそんな世間の逆風は風通しの悪い組織の中には吹き荒れず、2021年10月9日全会一致で24年までの田島会長の再任が決まりました。一体なぜこの男がここまで批判を受けるのか。ハリルホジッチの電撃解任、真っ黒な人事、地上波から消えた代表戦、今回は田島政権の闇を時系列を追って紹介していきます。現役時代には日本代表で7試合に出場し1得点を挙げるなど、日本サッカー黎明期に活躍した男は引退後西ドイツに留学してサッカー指導者への道を歩み始めました。そして1999年にはアンダー15日本代表監督に就任し、その後もアンダー19日本代表の指揮を取りましたが、日本サッカー協会技術委員長へ昇進したことから代表監督を退任。さらに2010年7月に田島は専務理事との兼任で副会長に就任し、2011年には AFC 理事に選ばれるなど、順調に出世街道を駆け上がっていきました。そして日本サッカー界において大きな転換期が訪れます。2015年11月1日に JFA 初の会長選挙が始まると、 JFA 副会長の田島と原博美専務理事の2人が立候補し、結果的に過半数を得た田島が原博美を破り当選を果たしました。すると翌月に会長の役職を得た田島は会長の座を争った原博美を2回級降格。さらに原と共に当時日本代表監督であったハリルホジッチの招聘に尽力した下田技術委員長を降格させる人事案を決定。事実上の更迭となった2人は JFA を去り、西野明が新技術委員長に就任すると、田島会長の反乱分子が排除された田島帝国が完成しました。この騒動を予見するかのように2010年に発行されたサッカー批評イシューの中で犬飼元明元協会会長は、僕が決定的に嫌だったのは僕の次の会長のことも考えていかなきゃいけないと川淵さんに言ったら、田島しかありえないと言ったんです。僕はえ？あれはダメですよと言った。基本的に方針がブレるし、その場その場でいろんな人にいい顔しているだけでアイデアもないし、2年間付き合ったけどサッカーに対する提案一つない、あれこそダメですと僕は言ったんです。そしたら川淵さんはものすごく不満そうな顔してね、じゃあお前他にいるのかと聞くから、外から呼んでこなきゃダメですと言ったら、もう次の日には僕がそういったことを田島は知っていたんだよ。ああ川淵さんと通じているんだなと思って、彼のような人間をトップに据えてはいけない、でも川淵さんが田島を擁護していて、その庇護のもと田島がやっているっていうのは教会中で知らない者はいないと、川淵元会長と田島会長とのズブズブの関係が暴露されており、その中には田島会長が選挙の裏工作を行っていたとの記述もありました。そして2018年4月7日、ワールドカップ2ヶ月前という状況で田島会長はロシアワールドカップアジア予選を1位突破したハリルホジッチ日本代表監督の契約解除を決断。この解任劇を田島会長は会見にて、選手と信頼関係が多少薄れてきた、今までの様々なことを総合的に評価してこの結論に至った、 1% でも 2% でも勝つ可能性を求めるための結論と曖昧な表現が目立つ解任理由を明かしました。そしてこの会見に納得のいかないハリルは緊急来日すると、私をゴミ箱に捨てたような状態、私の誇りを傷つけるようなところとは戦わないといけないと語り、
JFA を相手に名誉毀損による慰謝料1円と謝罪広告の掲載などを求める訴訟を起こしました。この解任騒動の裏側にはハリルを招聘し会長職を争った原博美と下田元技術委員長の異論を排除するためにハリルホジッチを解任したとの見方もありますが、裏側のもう一つ奥の闇にはとある企業が関わっていたとささやかれています。世界規模でも5位にあたる日本屈指の広告代理店であり、数々のスポーツ団体とスポンサー契約を結び、JFA のスポンサーも務めているメディア界のドン。日本代表に与える影響力は莫大なもので、2006年のドイツワールドカップでは日本国内での視聴率を優先するために、本来はナイトゲームで決まった試合を、ピッチ上では40度を超える15時に変更させ、選手たちは過酷な戦いを強いられました。そして解任されたハリルは、本田圭佑、香川真司など知名度が高く、多くの CM に出演している人気選手。言い方を変えると、お金を生み出す選手を冷遇し、自身の戦術に合う選手の起用を進めていました。すると日本代表の国際試合のテレビ視聴率が下がり、ロシアワールドカップに向けていまいち盛り上がりきらない現状に、本田や香川を出場させなければ都合が悪いスポンサーと電通は JFA に圧力をかけ、それによりハリルホジッチはワールドカップ本大会2ヶ月前という土壇場になって解任されました。そして偶然か必然かハリルが電撃解任される直前、元電通の顧問である岩上氏が副会長に就任し、電通と田島会長のズブズブの関係が明るみになりました。さらにニュースピックスに電通の社員が後輩からの伝言という形で3連敗するとか史上最低とか全然期待できないとか〇〇の人格否定するようなことを言って、俺らのモチベーション下げようとしてたやつら全員に言いたいです、ざまあみろと綴り、ハイレベルな内部告発なのか、明らかに広告代理店以上の干渉があったことを自ら暴露しているとしか思えない騒動も起こりました。一方サッカー界にしがらみのない中田秀俊は2ヶ月前に監督が辞めるということですが、もう少し早く何か方法がなかったのかなとは思います。たとえいい結果が出たとしても次の選択への判断材料にならない気がします。次のワールドカップへ向けてそこまでどうやってきて、その結果がどうなったのか、長い歴史で見た時に今回だけの話で終わってしまうのではないでしょうかと語り、実際にロシアワールドカップでの躍進からこの解任騒動は忘れ去られ、大きな議論になることはありませんでした。そして時は流れ、カタールワールドカップ最終予選、苦戦する日本代表とは裏腹に2021年10月9日 JFA は再び会長の選挙を行い、信任投票で出席した評議員の全会一致で田島会長の再任が決まり、2024年3月までの任期となりました。もちろん対抗する者は現れません。なぜなら JFA を追われた2人の二の舞を避けるため、独裁的な協会の体制、闇に包まれたハリルの解任、そして最終予選での苦戦を受けて田島会長への批判が高まっています。さらに日本サッカーにはもう一つ大きな問題が浮上してきました。ワールドカップに出場するための緊迫したアジア最終予選はサッカーファンのみならず国民の関心事として高い視聴率を叩き出してきました。そんな最終予選のアウェイ戦が地上波から消えた経緯は遡ること17年前の2005年、それまで代表戦のテレビ放映権はホームの国が持っていましたが、放映権がビジネスになると判断した AFC はその権利を各国に売り始めました。そして地上波の放映権をテレ朝が4年契約の90億円で買ったことにより、2006年のワールドカップドイツ大会の予選からホームもアウェーも最終予選はテレ朝が地上波で独占して放送するようになりました。しかしその契約が2018年に切れると、 AFC から放映権を巨額で購入した香港の代理店 FMA が販売していましたが、 FMA の設定が高額でテレビ局は手も足も出せず、日本での交渉は難航。
最終予選を含む放映権が売れなければ困る AFC は、結局 FMA から日本国内の放映権のみを取り戻し、電通に改めて販売を委託することになりました。その後金額は一定程度下がったと見られましたが、それでもテレビ局が手を挙げられる金額にはならずに、資金力のあるダゾーンがワールドカップ最終予選を含む AFC 主催の14カテゴリーの放映権を2028年までの8年契約で獲得しました。しかし一時は撤退に動いたテレビ朝日が、1試合3億円から5億円の価格でホームの試合のみをダゾーンと契約し、ホームの5試合を日本のファンが地上波で見られなくなるという危機が回避されました。しかし3月24日に勝てば日本代表のワールドカップ出場が決まる重要な一戦であるオーストラリア戦はアウェーでの試合、もちろん地上波での中継はなく、ダゾーンの独占配信となります。そして今年の2月2日に田島会長は、自腹を払ってでも地上波でできないかと考えている、少しディレイさせるとかいろんなことも含めて考えることは交渉したいということで動いていると話しましたが、それを受けて2月28日にダゾーンは改めてオーストラリア対日本を独占配信することを発表。これにより勝てばワールドカップ出場決定という大事な試合を地上波で見ることは絶望的となりました。そしてこの問題は今回のワールドカップで終わりではありません。ダゾーンは2028年まで AFC と契約しており、次のワールドカップの最終予選は全試合地上波で流れない可能性があります。そうなれば簡単に有料放送で見ることができない子どもたちはサッカーの熱を感じる機会が減り、間違いなく日本サッカーの衰退につながります。川上清めば川下清む、日本のサッカーを引っ張るリーダーが学閥や権力争いから離れ、賢明な判断で日本のサッカー界の未来を明るく照らしてくれることを祈っています。というわけでいかがだったでしょうか。田島政権の闇ということでね、一応丁寧に調べたつもりなんですけど、何か間違ってることとかあったらコメント欄にて教えてください。お願いします。まあ、今回こういう動画を出させていただいたんですけどね、僕がサッカー好きになったきっかけが、2004年の中国で行われたアジアカップですね。反日感情高まりまくりの中でアジアカップが行われて、その中でもね、日本代表の選手が逆境を乗り越えて、なんとかこう戦って優勝するっていう様がすごいかっこよくて、それからドイツワールドカップのアジア最終予選に移行して、ね、ジーコジャパンで苦戦したんですけどね、大黒様っつって、なんとか突破して、そこからね、こう、ワールドユースとかアンダー世代とかめちゃくちゃ興味持ち始めて、あれ、カナダワールドユースだったかな、柏木選手とか牧野選手とかいた、梅崎選手とかもいましたね、ウッチーもいましたし、調子乗り世代って言ってね、いや、面白いな、この人たちと思って、もうゴールパフォーマンスとかね、確かビーズブートキャンプとかやってて、わ、面白いな、サッカーと思って、どんどんのめり込んでって、で、そっからプラチナ世代とかも追っかけるようになって、宇佐美すげえと、これは天下取りますわってなって、追っかけるようになって、確かね、ガンバでデビューするとき、あれ AFC の試合だったと思うんですけど、スカパーで放送するんですけど、僕の家スカパーがなくて、わざわざおばあちゃん家まで行ってスカパーが契約しちゃったんで、で、宇佐美選手のクラブデビューを見守った思い出があります。なのでね、多分アジア最終予選とかの、こう、地上波放送がなかったら、多分ここまでハマってなかったと思うんで、寂しいっすよね。なんとか、こうしてほしいなという思いはあります。正直ね、こう、僕は、こう、サッカー界どうこうしたいみたいな大義は、全く持ってないんですけど、こう、チャンネルの、こう、コンセプトとして、まあ、サッカーに興味ある人はもちろんですけど、サッカーに興味ない人とかでも、こう、あ、こんな人たちいるんだ、みたいな。こんな面白いエピソードがあるんだとか、あ、こんな悪道とか悪い人たちがいて、で、こんな面白い監督がいて、そっから試合見てハマるみたいなのもあると思うんですね。僕も結構そっち側だったりしたんで、なのでこれからこうサッカーを好きになるって人がこう少なくなるのはすごく悲しいと思いますので、なんとかならないかなとはすごく思っております。あとね、このチャンネルも3月4日で1周年を迎えたんで、こう僕も肩肘張らずにこのままちょっと頑張っていきたいと思いますので、皆さんも日本サッカーを応援して楽しみましょう。なのでこう応援という形でよろしければこの動画に高評価していただけると助かります。あと皆さんがサッカー界に思うこととかなんかいろいろあったらコメント欄にお願いします。というわけでまた別の動画でお会いしましょう。さようなら。